さあ、来ました。ガンダムフロント東京。はい。GFT と言われるやつだな。はい。HGUC、シャア専用ズゴック VS ジムバージョン GFT でございます、これ。わかりやすすぎる組み合わせやな、これは。まあ、初期の、ズゴックやな、ハイグレードと、初期のジムがセットになった。これね、はい。これ、ジムと、ズゴックが両方入ったバージョン GFT。はい。実物大ガンダム×壁面映像で繰り広げられるエンターテイメントワールド、ウォール G、その期間限定映像、ガンダムスタンダードジャブローに、登場するシャア専用ズゴックとジムを再現、エピソードストーリー、シャア大佐率いる、ジオン軍特殊部隊が南米ジャブローの連邦軍基地に潜入、シャアの狩る赤いズゴックは、迎撃する連邦軍の量産モビルスーツジムに向かって一直線に、突進し、一瞬のうちにジムの、お腹部分へな、貫き破壊する。これあ、言うとけよ、これさっき言っとけど、あれで、バーンって破壊した後の破壊するね、パーツは入ってないで。さっき言っとけよ、これこうやってるだけやで。バンダイがね、ほんまにね、このジムのね、突き破ったお腹かなんかのパーツやな、突き破ったお腹のパーツみたいなやつ入れとったら、バンダイ仕事してるやんとかって言うとこやねんけどね、開けたらただ単にね、ズゴックとジムが入ってるだけやります。開けましょう。こんな感じです。久しぶりに開けるわ、これね、ズゴックな、とジム、あとはこれだけ、シールが入ってるだけやね、これ。シールね、ほとんどズゴックのシールやね。これはジムで、この下がズゴックが入ってるだけ。わかりやすいみたいな。シールド、これか。これがそうやね。これだけやで。ジムってすごいな、これ。お腹のとこやな、黒いとこだけシールになってるだけ。ジムは。わかりやす。ここが、ここに貼るし、黒いシールだけや。これで終わりやで。これ以上何もないで。これ以上話広がれへんで、もう。これ以上広がれへんで。ジムにも、ズゴックにも。これ。なんかね、片付けとったら出てきたんですよ。これ。バージョン GFT。猫がバーンって傷してるやろ。上乗っかってたから多分。